おっす、おはようございます。ブロックです。いつもありがとうございます。今日はですね、いつものお店が激アツ特定日ということで、まあ、花火とかマグロスケを触ろうかなとも思ったんですけど、前回の動画でもあるようにもうかなり当たんないんで、やっぱりね、いつものお店はディスクアップかなと。だって花火の設定2位とかを探すんであれば、ディスクアップの設定値を言ったら、まあ、一緒なんで、まあ、本当はね、まあ、アレックスとかバーサスとかそういったことも行きたいですけども、まあ、やっぱり今日も今日とてディスクアップというわけで、早速実践行きたいと思います。それではもう今日は面白いことも言えないので、早速入場して目標2000枚頑張りたいと思います。おっす。その通りのこいつで人生3度目のエイリアンを目指したいと思います。
お。
やいや、今日はね、まあ月に3回しかない激アツ特定日ですよ。まだこんな2000回ぐらいでね、まあでもやめやめや。実践終了です。分かってます。まだまだ回せと。分かってます。でもね、周りの状況がゴミ。本当にあのジャグラープロの方ともお話ししてたんですけど、ジャグラーにも全くいい反応の台がないと。まあ、分かんないですよ。まだ言うても4時間ぐらいなんでね。まあ、けどディスクなんか自分ともう一人だけなんですよ、座ってんのが。もうあの環境でね、もう粘れという方がね。いやー、でも店長、近隣店舗は激アツですよ。 R 店、 K 店、 V 店、これでいいんですか。無双3の釘もちょっと前までちょっと開けてたけど、もう今ガチガチじゃないですか。それじゃあ客飛ぶって。聞いてください、店長、そしてマネージャー、これじゃダメだって。あこんなこと俺がいっぱい言っても完全に無視あ、ニムさんおはようございます、どうぞどうぞとか言ってるくせに本当は腹の中でバカにしてるまた設定位置座ってるこいつ、青やってバカにされ続けて40年生まれてきてごめんなさい死にたい。お疲れ様でした。ありがとうございました。